さあ、ということで、立岩交流橋の目の前までやってきました。うわー、怖い怖い怖い。あ、でも、平気か？あ、意外と、ちゃんとしてるな。意外と、うわー、グラグラしてるタイプのじゃなくて、ちゃんと固定されてるタイプの吊り橋なので、